もし大切な人が目の前で奪われたらあなたはどうしますか？遡ること10年前の2012年7月、中央アジアに位置するキルギス共和国が今回の舞台。この国のとある小さな村で若い女性が複数の男に誘拐される事件が発生しました。この時泣き叫ぶ女性が車に押し込まれる様子を見ていた人物がいたんです。しかしどういうわけかこの目撃者は警察に通報しなかったんです。さらにその数日後、あろうことか誘拐犯の男はさらった女性の家を訪問。そして男は誘拐した女性の母親に対し信じられない言葉を口にしたんです。娘さんを僕にください。すでに異様な状況でしたが、ここでさらに驚愕の事実が判明するんです。なんとこの母親こそが女性が誘拐された時に通報しなかった目撃者だったんです。娘を誘拐した後、あろうことかその実家に挨拶をしに行った男。娘の母親はなぜ犯人を警察に通報しなかったのか。その訳はこの国の人々が従わざるを得ない偽りの風習のせいだったんです。おそす、最近パリピ孔明にハマっている陰キャケンちゃんです。最近キツネダンスにハマっているヤミヤミコですなんでキツネダンスはね、8年前ぐらいに YouTube で公開されて14回ぐらい行って、牛はカウカウって鳴くよね、カエルはゲロゲロって鳴くよね、でもキツネってなんて鳴くのよーって言って、こんなダンスとか踊るからしてみてみて、そのダンスがハマるんですよ。コンコンじゃん、キツネ。明らかにキツネはコンコンじゃないじゃん。キツネも言ってるよ。コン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 。本日ご紹介するのはキルギス共和国で多発する謎の誘拐についてです。何？キルギスってそんなに誘拐が多い国なわけ？そうなんです。しかもその共通点が誘拐を目撃した人が通報しないんです。は？何やねん。私に貴様って言っちゃった。でもですね、そんな犯罪行為ですら見逃される国のある事情があったんです。不可解な誘拐事件。遡ること10年前の2012年7月、中国の西に位置するキルギス共和国が今回の舞台。全人口約660万というこの国の小さなある村で事件は起こりました。犯人はアマンという20代前半の青年。アマンは村で同年代の若い男を 4,5 人集め、こう切り出すんです。今から隣村のチョルポンをさらいに行く。手を貸してほしい。アマンは先日たまたま買い物中に知り合った女性チョルポンに目星をつけ、誘拐を企てていたんです。集められた男たちは特に驚いた様子もなく、首を縦に振りました。誘拐の計画を全員で確認し、ターゲットとなる女性の村へ。そして目的地の近くまで来たところで、アマンはある人物に電話をかけました。はい、もしもし。電話から聞こえたのは女性の声でした。今からチョルポンを誘拐しようと思う。協力してくれ。電話に出た相手、それはなんとチョルポンの友人でした。彼女を使ってターゲットのチョルポンを誘い出させるというのが今回の計画だったんです。なんかチョルポンの友達を使って彼女を油断させようってこと？で、そもそももう友達とはって感じですよね。友達と言われるやつがその計画を手伝うんだったら、友達ってなんだろう。友人は早速チョルポンを呼びに行きました。その間にアマン以外の男たちは車を降り、誘拐を決行する時を静かに待ちます。友達とは。そしてついに友人に連れられたチョルポンが姿を見せました。今だ、彼女に怪我だけはさせるなよ。アマンが強い口調で命令すると、男たちはチョルポンの元へ向かいます。そして背後から近づき、チョルポンを抱え上げる男たち。突然のことにパニックになり、必死に抵抗するチョルポン。彼女の友人もチョルポンが暴れないように男たちと一緒になって抑え込むんです。友達とは。チョルポンは抵抗も虚しく車に乗せられてしまったんです。この時実はチョルポンが誘拐される様子を近くで見ていた女性がいました。助けて。チョルポンは必死に助けを求めたんですが、女性は動かず、複数の男性を前にしては彼女もどうしようもないと感じたのでしょうか。いや、どうしようもないってことでも警察呼ぶなりなんか手段はあるじゃない。おかしいですよね。おかしい。でも女性が警察を呼ばなかったのにも理由がある。その後チョルポンを乗せた車はある場所へとたどり着きます。ここは誘拐犯のアジトなんでしょうか。しかしこの場所ではとてもそうとは思えない光景が待っていたんです。卓上に並べられたごちそうと、それを取り囲んで嬉しそうに何かを心待ちにしている人々。誘拐されているのにチョルポンはまるで歓迎されているかのよう。それから数日間、チョルポンはこの場所に滞在しました。危害を加えられた様子は一切なく、来る日も行われる宴会。しかしチョルポンの表情は変わらず暗く沈んだまま。そして数日
日経ったある時、そんなチョルポンにアマンは優しく声をかけます。さあ、そろそろ行こうか。そう言われると黙ってアマンの車に乗り込むチョルポン。彼女は一体これからどこへ連れて行かれるのか。やばいじゃないこれ。絶対売り飛ばされるやつでしょ。最後にいい思いさせてやろうみたいな宴会だったんでしょ絶対これ。アマンが彼女に優しくしたのも諦めさせようっていうことだったんですよ。そしてこの後、チョルポンを乗せた車はある意外な場所へと向かっていくんです。目的地へ到着し、車を止めるアマン。着いたよ、降りて。アマンは誘拐犯とは思えない紳士的な振る舞いで車を降りるチョルポンをエスコート。二人が訪れたのはとある民家。そしてなんとその中にはチョルポンが誘拐された時に犯行現場を見ていた女性が待っていたんです。彼女は一体何者なのか。この女性もグルだったからチョルポンがさらわれた時に警察を呼ばなかったのでしょうか。違うんです。民家の中で待っていた女性はなんとチョルポンの母親だったんです。続けて誘拐犯のアマンはチョルポンの母親に向かってこう言い放ちます。お母さん、娘さんを僕にください。そう、アマンがチョルポンを誘拐した理由は身代金が欲しかったわけでも人身売買に利用するためでもないんです。アマンはチョルポンと結婚するために彼女を誘拐したんです。もう頭が追いつかんよ。そして誘拐犯から面と向かって娘をくれと迫られた両親に困惑の色はありません。両親はチョルポンが誘拐された時にすでに覚悟を決めていたから。なぜなら花嫁を誘拐して結婚するというこの行為がキルギスの風習だったんです。風習？キルギスでこれが当たり前ってこと？風習って言えば何でもあるじゃないわよ。まあそうなんですけど、キルギスではね、誘拐というニュアンスがあるアラカチュ誘拐婚っていうのをしてたんですよ。実は昔の日本でもあったんです。というわけで本日のメトラキーワード、誘拐婚について。誘拐婚とは男性が結婚を目的とし女性を誘拐すること。世界中にかつて存在し今なお一部地域で風習として残っているんです。現代では女性の人権を侵害するとしてしばしば非難の対象になることも。日本にもかつて辻取りという誘拐婚の文化がありました。室町時代の物語諸草太郎にも辻取りが登場するんです。室町時代の話とかって言われればまだ腹落ちはするんだけどさ、今でも残ってるって時代錯誤ちょっと過ぎんじゃない？でも日本をね一歩出ればね、信じられないような文化とか風習ってまだまだ世界にあるし、逆に世界から見た日本の変なとこもあるし、一概にこう何が正解かは決めつけれないっていうのはあるんです。ただ本人の意思を尊重せずに成立してる文化っていうのは世界的に見ても因習として捉えられる風潮は最近はあるんですけどね。人権問題？ところでチョルポンが誘拐されてから結婚の挨拶に向かうまでの数日間、彼女は一体何をされていたのか。簡単な話です。チョルポンが誘拐されて連れてこられたのはアマンの実家。そこに集まったアマンの親族が総出で結婚を嫌がるチョルポンを説得していたんです。誘拐されていきなりはい結婚しますという女性などいるわけがないんです。大丈夫、幸せになれるわと嫁ぎ先の親族が声をかけて説得するのもキルギスでは珍しくもない光景なんです。キルギスでは真っ白いスカーフを頭にかぶせることが花嫁が結婚を認めた証になるんです。そのためアラカチュウに際してはスカーフをかぶせようとする親族とそれを払いのける花嫁の攻防が数時間から数日間にわたって繰り広げられるんです。ここまでしつこくさ付きまとわれたらもう諦めるしかないっていう心情になりそうだけどね。だって帰らせてもらえないんでしょ結局。こんなさ、女性の人権を踏みにじる風習が現代でも残ってるっていうこと自体が信じられないですよね。そもそも人々がこのアラカチュウに従っている理由とは一体何なんでしょうか。そうよ。アラカチュウの真実。アラカチュウが今なお残っている理由、それはキルギスに住む人々自身にあるんです。ある時海外の取材クルーが地元の女性たちにアラカチュウをどう思いますかと質問しました。なんとそこで返ってきた答えは全員同じで次のようなものだったんです。伝統だから仕方がない。年老いた女性も若い女性もまるで口合わせをしているかのようにそう答え、リポーターを驚かせたんです。自分の人生を台無しにされてなお仕方がないと諦めている女性たち。キルギス政府が発表したデータでもこうした女性の地位の低さは如実に現れているんです。誘拐された女性が結婚を受け入れるその確率はなんと約 80%。なんと国内の結婚の5分の1がアラカチュウによるものだというんです。なんでみんなそんなさ伝統に忠実なわけ？伝統もそれは大事なものはあるけど一番大事なのは個人の幸せなんじゃないの？そうなんですが、キルギスでは誘拐された女性が結婚の申し立てを受け入れざるを得ない事情があったんです。
にわかには信じがたいアラカチューの成功率。その理由は彼らが信仰していた宗教、イスラム教にあるんです。イスラム教徒にとっての結婚の第一条件、それは処女であること。イスラム教では結婚相手となる女性は純潔であることが絶対なんです。結婚式の翌朝、家の正面に目立つように大きなシーツが干されます。そのシーツには赤い血のシミが。実はこれは女性が初体験を終えた時のもの。シーツのシミが結婚の証となり、アラカチューの儀式は終了となるんです。しかし、アラカチューで誘拐されたとしても、誘拐された女性と誘拐犯がすぐに肉体関係を持つわけではないんです。それなのになぜ女性もその両親も誘拐された時点でほぼ諦めているのでしょうか。アラカチューの手口を今一度思い出してみましょう。誘拐された女性はそのまま男性の実家へと連れて行かれます。そして車から降ろされ、女性は男性の家の中へ。そう、イスラム教で未婚女性のタブーとされているのは男性の家の中に入ること。男性の家に一歩入った瞬間に女性の純潔は失われていると判断されるんです。純潔を失った女性はもう他の男性からは結婚相手とみなされなくなるんです。さらに家族からも見放され、そのまま生きていこうと思うと体を売るしかなくなるんです。つまり誘拐された先で結婚を認めなければ女性はさらに過酷な人生を歩む羽目になるんです。いや、マジ断れないわ。だって断ったらもう結婚とかできないってことでしょ。そうですね。しかも後から離婚しても再婚も見込めないんですよ。やっぱ風習の観点から言うと。たださっきも話した通り、これは文化として認めるっていうのはどうなんだっていうところで、国際社会から非難が出てきてはいるんです。悪しき風習。伝統の名のもとに長年多くの女性たちを苦しめてきたアラカチュー。近年はインターネットの普及により、このアラカチューがキルギスに伝わる奇襲として様々なメディアで取り上げられるようになりました。こうしてアラカチューは女性の人権を侵害する悪しき風習として世間の厳しい目にさらされるように。そして2018年5月に起こったある事件によってアラカチューに対する世間の風当たりは最高潮に達したんです。キルギスのある町に住む20歳の女子大生ブルライ・トゥルダーリ・クズさんはその日父親とショッピングを楽しんでいた。そんな2人の後をゆっくりとつける1台の車。車内にいる男たちはじっと息を殺して何かが来るのを待っているようだった。パパはこっちを見てくるよ。そう言って娘の元を離れた父親の姿を確認すると、車に乗っていた一人の男が叫んだ。今だ、行け！その合図と同時に別の男たちは車外へ飛び出し、ブルライさんを背後から抱え上げる。とっさのことでパニックになりながらもブルライさんは声を振り絞った。助けてパパ！ブルライさんを後部座席に押し込めると、車は猛烈な勢いで走り去っていく。ブルライさんをさらった車の後ろ姿を彼女の父親はただ見送るしかなかった。しかし次の瞬間、素早くスマートフォンを取り出すブルライさんの父親。はい、警察です。どうかなさいましたか？たった今、娘が誘拐されてしまったんです。犯人はマーズ・ボドシェフという男です。今までの流れだと警察に通報しないはずだったじゃん。実はね、この親子はアラカチュー反対派だったんです。それにアラカチュー自体は普通に犯罪なんで、通報すればね、誘拐として捜査してくれるんですよ。あ、そうなの？じゃあ通報しろ。犯人のマーズ・ボロシェフはかねてからブルライさんとの結婚を望んでおり、1ヶ月前にも誘拐未遂を起こしていました。すでに身元が割れていたマーズはその日のうちに逮捕。娘のブルライさんも無事保護されました。ブルライさんの父親はほっと胸をなで下ろし、娘の待つ警察署に向かいます。ところがそこに待っていたのは最愛の娘の笑顔などではありませんでした。警察に保護されていたはずのブルライさんはすでに殺されていたんです。この時どういうわけか警察は犯人であるマーズとブルライさん2人を2人きりにして放置。マーズはその隙にブルライさんを殺害したんです。取り調べで自分に不利な証言をされると考えての犯行でした。何やってんの？もっと罪が重くなるだけなのにさ、警察も何やってんの？警察はアラカチューを軽く見る節があったんですよ。実際警察の目の前でアラカチューが起こっても見逃したりとかしてたんですよ。警察の意味、賛成派ってことね、警察の。いや、文化みたいなので受け入れちゃってたんじゃないですか。賛成とも反対とも言えない奴らが。この時の警察のずさんな対応に国民から非難の声が上がり、数千人規模の大規模なデモが発生しました。そしてキルギス国内では殺人のきっかけとなったアラカチューを見直すべきという世論が高まっていったんです。世論って言うと世論って言うんだよみたいなコメント来るけど、どっちでも合ってるぜ。この事件から間もない2018年5月、国際連合はアラカチューは文化ではなく社会的弱者への権利侵害であると声明を発表。同時にアラカチュー撲滅のための教育プログラムもスタートされました。
今まさにこれ歴史が動いてる最中ってことなのね。そうなんです。そしてここに来て荒川中に関する新たな情報が出てきてる。もうざわつきです。ざわざわです。偽りの伝統。キルギスに古くから伝わる風習として人々は荒川中の伝統に従って長年暮らしてきました。荒川中には数百年の歴史がある。キルギス国民の多くがそう信じているんです。しかし実は近年専門家の研究で次のような事実が明らかになってきたんです。荒川中が広がったのはなんと20世紀以降。数百年も続く伝統という話はありもしない大嘘だったんです。しかも風習ができた当初の荒川中はいわゆる駆け落ち。両親が選んだ相手と結婚したくない、もしくは貧乏で結婚式を挙げることができず両親から認められないカップルが愛の逃避行として始めたのがきっかけだったんです。つまりそもそもの荒川中は同意もなく女性をさらったりする文化ではないんです。しかし時代が進むにつれ荒川中はいつしか伝統という言葉をちらつかせた犯罪行為になり下がっていったんです。女性たちはそんな偽物の伝統に騙され人生を翻弄されてきました。メトナーの皆さんはこの風習をどう感じたでしょうか。僕はこの風習が残っている根幹の原因に目を向け改善を図っていく必要があると感じます。伝統を重んじるあまり人権を侵害していること、女性の地位が不当に低いこと、そういった価値観を改めていくこと、それこそが重要なのではないでしょうか。